皆さんこんにちは。京都検定のこのテーマ講座、動画で今回は魔界都市ということでやっております。第2回目になりますね。今回は一条戻り橋と安倍の生命という非常に有名な2つのテーマでお話をしたいと思います。まずこの戻り橋なんですけれども、今現在ね、どんな風な橋かと言いますと、はい、こちら。ちょっと新しい感じがね、するんですけれども、一条通りの、橋になります。で、堀川にかかってますから、これ一条戻り橋と言うんですけれども、戻るというのは、なぜこういう名前がついたのかと言いますと、この二人の人物をしっかりね、押さえておいてください。まず上、三好清貫ですね。これは貴族で文書博士であった人物です。この三好清貫が亡くなった時に、子供の醸造起訴、実は紀州熊野で修行中だったんですね。お父さんが危篤だと聞いて、急いで帰ってきたんですけれども、死に目には会えなかったということで、お父さんのお葬式の葬列に出会ったのが、この橋の上であったということなんです。まあ、かなり祈祷ができたということで、お父さんのために必死で祈りますと、なんとお父さんが一時的に命を蘇らせた。命が戻ったということで、一条戻り橋とついたんですね。で、この話を、ね、勉強していくときに、ポイントは三好清貫と醸造記書がどんな人物であったかというのをしっかりね、深く押さえておくと、なかなかこれ忘れづらいんですね。三好清貫は文書博士。実は同時代に菅原道真という人物がおりまして、このライバルのね、なかなかやりとりが面白いですので、よかったら調べてみてください。そして、醸造記書と言いますと、他でも出てきますね。八坂の塔の傾きを直したり、その近くの金剛寺を開いたり、あるいは祇園祭りの山伏山の御神体としても出てきますので、ぜひ、ね、この醸造記書自体も調べてもらうといいかなと思います。この橋の方に行かれますと、ぜひね、この下まで降りてもらって、堀川の下歩けるんですね。これ2009年に整備されましてね、ずっと二条城まで歩くことができます。で、この橋の下に、実は他にもね、安倍の生命という人物、これからお話ししますけれども、式紙を隠していたというね、そんな話もありますので、ちょっとそういう雰囲気もね、なんとなく感じられる空間なんですね。で、この橋の上でもう一つエピソードがあります。それが、鬼女伝説ということで、前回話しました、源頼光の、これは家来ですね、渡辺の綱。彼がこの上に差し掛かった時に、夜中ですね、女性が歩いていたんです。こんな夜更けに危ないと思いまして、渡辺の綱は送っていきましょうかということで、その女性を馬に乗せたんですけど、なんとその女性は鬼であったということで、渡辺の綱を捕まえて空高く舞い上がったと。まあ、しかし渡辺の綱は武勇に優れておりました。ね、主からひげ切りという名刀を預かっておりましたので、その刀で鬼の腕をスパッと切り落としますと、神通力が失われまして、空から真っ逆さまに、こうね、落ちてしまったんですね。まあ、しかし、渡辺の綱、ラッキーなことに、落ちた場所が、なんと北野天満宮の屋根の上であったということで、命をなんとかね、救われたということで、この灯籠を寄進したということで、綱灯籠が残っておりますので、ぜひね、この神社に行かれましたら、この灯籠をね、見てみてほしいなと思います。さあ、そして、この一条戻り橋のすぐ北側にありますのが、晴明神社ですね。もう観光的にも大変人気の神社になってますけれども、こちらは安倍の晴明の邸宅であったということで、2年後ですね、亡くなって2年後にはもう神社として、神様として祀られるようになったんですね。これ一条天皇の勅命によってそのようになってます。安倍の晴明は、陰陽師としてね、非常に有名ですけれども、当時は陰陽寮というところの役人なんですね。天皇や朝廷のために星を見て吉凶を占うという、そういう役割をずっとね、してきたわけですけれども、まあ、歴史に登場するのは59歳ぐらいからというね、かなり遅咲きなんです。しかし、85歳まで長命を保ったというね、そういう人物でもあります。で、なぜそんな活躍できたのかと言いますと、一つはですね、式神という、これ、人には見えない手下を自在に操っていたと言われておりまして、これ、他に見えないのでね、安倍の晴明はそれを操っているのが、他の人にはあたかも晴明がまるで魔法使いのようにね、
そんな風にも見えたと言われています。ただね、ちょっと姿が怖かったんですね。奥さんにだけ見えたそうなんです。だからこの屋敷に置いとくとね、奥さん怖がるということで、安倍の生命はこの式神をですね、近くの一条戻り橋の下に隠していたと言われてまして、その戻り橋、一つ前の橋がこの生命神社に復元されておりますので、よかったらその神社の前にこの式神とともに、ね、きちっとこれね、今も置かれておりますので、行ってもらうとね、いいかと思います。まあ、こんな感じでね、安倍の生命は実際にはね、今現在漫画とか映画とかで人気ですけれども、実在の人物というのはまだちょっとね、かけ離れた形。ただ、藤原の道長などに信頼を置きまして、置かれまして、本当にね、活躍した人物ということですので、ぜひね、そういった点も踏まえて勉強していただけたらと思います。以上で終わらせていただきます。